皆さんこんにちは。日本語教師のつつみです。突然ですが、皆さんの好きなタイプはどんな人ですか？イケメン？可愛い子？優しい人？お金持ち？自分の好きなタイプを日本語で詳しく説明できますか？そこで今日は好きなタイプはどんな人ですかと聞かれた時に日本人がよく使う3種類の言葉を紹介します。これらの言葉を使いこなして日本人のように自分の好きなタイプを答えられるようになりましょう。では始めます。一つ目は塩顔とソース顔です。この二つは見た目に関する言葉です。塩顔、ソース顔、聞いたことがありますか？どんな顔だと思いますか？ヒントです。味をイメージしてみてください。塩とソースを使った料理を比べてみましょう。例えば、塩を少し使った野菜炒めは薄い味ですよね。野菜炒めにソースを使うといろんな味があって濃い味ですよね。塩は薄い、ソースは濃いというイメージです。イメージできますか？塩顔は、例えば男性はこんな感じで、女性はこんな感じです。塩顔の人は体が細くて、顔が小さくて、色が薄くて、目が細長いです。一つ一つの顔のパーツの印象が薄いことから塩顔と呼ばれるようになりました。派手じゃなくてクールな雰囲気の人が塩顔です。一方でソース顔は、例えば男性はこんな感じ、女性はこんな感じです。ソース顔の人の顔は鼻が高くて、眉毛が太くて、目が大きいです。塩顔と反対に一つ一つの顔のパーツの印象が濃いことからソース顔と呼ばれるようになりました。ワイルドで強い雰囲気の人がソース顔です。はい。塩顔とソース顔を説明しました。では、あなたはどっちが好きですか？選んでみてください。塩顔が好き？ソース顔が好き？ 3、2、1。はい。そうなんですね。ちなみに私はソース顔が好きです。では次に行きましょう。二つ目は肉食系と草食系です。この二つは性格に関する言葉です。この言葉は聞いたことがある人も多いかもしれません。ライオンとシマウマを想像してください。どんな性格かわかりますか？ヒントは異性に対する行動です。イメージできますか？肉食系はお肉が好きな人ではありません。もともと肉食動物から生まれた言葉です。肉食動物は速く走ったりたくさん動いて他の動物を捕まえます。ですから肉食系は積極的な人のことです。例えばたくさん電話したりチャットしたり連絡をたくさんします。自分に自信があるので好きな人がいたら自分からデートに誘いすぐ好きですと言います。草食系は肉食系の反対です。でも草が好きな人ではありませんね。草食動物はあまり動かないで草だけ食べています。つまり草食系は消極的な人のことです。例えば恋人にもあまり連絡しない。好きな人がいても恥ずかしくてデートに誘えない。自分の好きですという気持ちを相手に伝えるのが得意じゃない。そんな人です。ちなみにロールキャベツ系という言葉もあります。ロールキャベツは外が野菜で中が肉の料理の名前です。つまり外は草食系のようにおとなしく見えるけれど、本当の中は肉食系のように積極的な人のことです。はい。肉食系と草食系の説明をしました。あなたはどっちが好きですか？肉食系が好き？草食系が好き？
3、2、1。はい。そうなんですね。ちなみに私は肉食系が好きです。では次に行きましょう。3つ目は甘党と辛党です。この2つは好みに関する言葉です。甘党、辛党、どんな意味だと思いますか？これも言葉は聞いたことがあるかもしれません。ヒントは漢字の意味です。どうですか？甘党とはケーキやチョコレートなどの甘いものが好きな人のことです。甘党の人とカフェで美味しいパンケーキを食べるデート。いいですね。辛党とはカレーやキムチなどの辛いものが好きな人という意味だけではありません。塩辛い、つまり塩味が濃い、しょっぱい。辛党は塩辛いものが好きだという意味もあります。そしてもう一つ意味があります。それはお酒です。アルコールは舌がピリッとしますよね。辛いと似ていますから、お酒が好きな人を辛党と言います。まとめると辛党は辛いもの、塩辛いもの、お酒が好きな人のことです。辛党の人と居酒屋で日本酒デート、いいですね。はい。甘党と辛党の説明をしました。あなたはどっちが好きですか？甘党が好き？辛党が好き？ 3、2、1。はい。そうなんですね。ちなみに私は断然辛党が好きです。はい。いかがでしたか？塩顔とソース顔、肉食系と草食系、甘党と辛党の意味がわかりましたか？下のコメント欄でこれらの言葉を使ってあなたの好きなタイプを教えてください。メッシュクラスでは25分の会話お試しコースや日本語会話のコースなど、私や日本人の先生たちと1対1で会話の練習ができます。コメント欄に詳細を書いておくので、ぜひチェックしてみてください。そしてこの動画がいいなと思ったら、いいねとチャンネル登録、通知設定よろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。